おはようございます。2015年12月11日、スタートした直後です。今すごい雷が鳴ってですね、ちょっと停電するんじゃないかっていう感じでバキバキ言ってますけども、大丈夫かな、途中で、ぶち切れた、すいません。さて、ですね、12月11日、金曜日6時5分になりました。インターネットウォッチから早速もう行ってと今日は終わりたいと思いますが、イギリスインディペンデント紙のウェブサイトが改ざん被害、読者に VVV ウイルスなど感染の恐れということで、ちょっと一時期、数日前ですね、ネットで大騒ぎになってたあの VVV ウイルス、その拡張子が VVV になって、で暗号化されてですね、でその暗号化を解くにはなんかあの振り込めみたいなランサムウェアって言われるね、あの人質ウェアと言われるやつなんですけども、人質にファイルを人質に取られて、でもってあのそのパスワードを解い、暗号を解いて欲しかったらパスワードを教えるから金をくれということで、そういうウイルスになんか被害が合うよっていうことで大騒ぎになってたんですけども、ただ日本ではどうもあの限定的な状況みたいで、トレンドマイクロがあのそんなに被害が広がってるっていうのは確認できてないと、ごく一部のところだけじゃないかという話で、なったんですけども、それでさらにですね、トレンドマイクロが発表した内容では、今回ですねイギリスの新聞社ですねのウェブサイト、しかもそのブログ、ワードプレスで作ったブログの部分ですねが感染していて、でそこを閲覧した読者がですね VVV ウイルスに感染する可能性があると、ワードプレスの動画が改ざんされてた恐れがどうもあるということで、今その事態を収拾させようとしていろいろ対策を、もう多分もう終わってるかと思うんですけども、そんな話です。で、この VVV ウイルス、そもそもですね、フラッシュプレイヤーの脆弱性、要はまあ、バグですよね、セキュリティホールをついて感染させられるものなので、フラッシュプレイヤーを最新版にしておけば、まあ、ひとまずは大丈夫です。なので、そんなにこう、慌てまくらないようにしていただければなと。現状ではそういうことなので、Adobe フラッシュプレイヤーのですね、ホームページに行って自分のパソコンにインストールされているバージョンが最新になっているかどうかはチェックをしてください。 Adobe フラッシュプレイヤーの最新版のバージョンチェックっていうのがあるので、そこでチェックして確認すればできます。で、なってなければ最新版をダウンロードしてインストールするように。で、またこういう時にはですね、またフラッシュプレイヤーのアップロードをするアップグレードするのに偽サイトがあったりとかするので、ちゃんとですね Adobe のホームページをしっかり検索してですね、そこからこうダウンロードするようにチェックするようにしてくださいね。他のサイトで、まあまあ、こういうのまでなんちゃってサイトがいっぱい出てきたりするんでね、もう本当厄介なんですけど。で、まあ、そのフラッシュプレイヤー最新版にしておけば、まずは安心なので、そんなにこうね、慌てふためくことはないかと思いますので、その辺も大騒ぎしないように、それ以上にその、いろんなデマが飛び交うことによって、またね、慌てふためく人たちがいっぱい出てきたら大変かなと、そっちの方も思います。なんか雨風がものすごい強くなってきてますんで、全国的にね、昨日からすごいことになってきて、九州とか四国の方とかもものすごい雨になったりしてますし、もうこの時期にね、雷になってるっていうのも、そもそもね、12月にそんな雷になるとまあないので、今本当に天気がね、予測できない天気にどんどんなってると
で今日はまあ南から暖かい風がものすごく吹き込んでいるので、その寒かったのもなんか妙に生暖かい変な一日になりそうなので、体調管理も気をつけてください。今日はもうちょっと停電する前に終わります。そんなこんなで今日も元気にやっていきましょう。ではまた。